俺の作品を見ながら別府についてもさらに深く知ってもらおうっていうのが一つあって、でもう一つは作品を見ることによって、今まで例えば熊八像、今までのただの銅像を見ていたのと全く違うあの視点で見れると思うんですけども、熊八像のイメージがもう根底から崩されると思うんで、ここの作品を見た人がまあ想像力の拡張、想像力が拡張していく、そんなようなふうに思っていただければいいです。銅像って面白くて、除幕式の時はもうみんなが注目を浴びて、いろいろな新聞社が来て、町の人も見て、わあこんなところに銅像が立ってるっていう、新しく立つんだって言ってすごく注目されるわけなんですよ、除幕式の時は。でもそれが年代が経てば経つほど、もうどんどん存在のことが目に入らなくなって、もうずっと同じ銅像って、ずっと同じ場所で動かずに同じ形で立ってるわけですから、もう全然存在を忘れていく人も結構いるんですよね。不思議なことにこういうふうにしたことによって、また別府の今まで見慣れていた銅像が全く違う感じで、見ることができると思うんですよ。今までの見たことのないような作品を作るっていうのが常にありまして、屋外に出た理由っていうのが、普段あまり、アートに興味を持っていない人に作品を見せたくて、こう屋外で作品を発表し始めたんで、楽しめる感動できる作品を心がけてます。それ結構アイデア考える時って面白くて、よしいいアイデアを出そうと思って机に座ってひねってもあんまり出てこないんですよ。なんかパッとひらめくような、本当に街を歩いていて急にひらめいたりとか、あと、まあ、一番俺の中で多いのは電車に乗ってる時なんですよ。電車に乗ってる時で外をぼーっと見てる眺めてる時に一番最もアイデアが出ます。あと朝のシャワーですね。人間の想像力に拡張が、まあ、アートの存在理由だと思っています。どんな人間でもやっぱり自分の将来を考えるときに想像力というか必要不可欠なのが想像力なんですよ。自分の才能を考えないといけないし、あるいは地球がこの20年後50年後どういうふうになっているかっていうのを考えないといけないし、そういうときにすごい想像力っていうのは必要になってくるんで、要するに人間すべてに想像力は必要だというふうに思い始めて、アートが最もそういう想像力の拡張に関わっているというふうに今は思っています。